っちゃうから、だからその未来の4番になる。三振が多いところ。いっぱい三振。こう三振かホームランっていう感じで、こう外角とかのところも結構なんか僕からしたらちょっと無理やり打ってるかなってところもあったので、ちゃんとストライクゾーンで打ってほしい。リチャードはもうストライクだけ打てって言われてます。それはそう知ってる分かってるよな。一番むずいっす。さあ続いてセ・リーグに横浜 DeNA ベイスターズからこちらです。はい。クローザーの登場が派手すぎる。さあこれは入江選手、どういうことでしょう。いやDNA は、山崎選手の矢先ジャンプから始まって抑えの演出がすごい盛り上がるんですよ。そうなの。はい。こちらがクローザーの登場。